はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。 G ジェネレーションクロスレイズ、ちょっとですね、グループ派遣をやって、で一応そこで手に入れたものがありまして、まあ、ワークスジンと、あとガンダムアストレイゴールドフレームですね。でこれ、あの片手が多分ないんだよね。まあ、あのアストレイの物語最初にやった時に腕を見つけたみたいな感じで言ってたけど、なんかそれが関係してるのかなっていう感じ。あとはティエレンの高機動 B 指揮官型、これはいらない。とはいえゴールドフレームもこの状態だとあんまり強くはないよね。まあ、最初の方に手に入れてれば、まあ、まだ使い道はあったかもしれないですけど、まあ、ただまあ残しては置いて本当に使わないってなったら解体しようかなっていう感じです。とりあえず一旦全確保やっておきます。で今回はじゃあそのままそのままっていうのもあれだけど、アストレイの2話目はもういけるっしょ。アストレイ対アストレイ、1人しかいない、射撃2か。崩壊したヘリオポリスから完全な形で残された新型モビルスーツを回収した私たち、機体の装甲は発泡金属製、フレームの一部がむき出しになってるけど、その分柔軟性があるから人間に近い動きもできるんだって。しかも全身にハードポイントがあるから、いろんなオプションでカスタマイズできるみたい。ジャンク屋の血がたぎるぜ。で、あれからローはずっとこの機体に夢中になってるんだ。そのヘリオポリスの事件から1週間。今度は地球軍の宇宙要塞アルテミスが陥落したって情報が私たちのところに流れてきた。ヘリオポリスの時もそうだったし、今はどこで戦争があっても不思議じゃないんだけど、今回の情報には技術屋にとって注目すべき場所があったの。防御隊、通称アルテミスの傘。その要塞は基地全体を覆う絶対防壁を持っていたんだ。地球連合加盟国ユーラシア連邦が開発したこの傘は、物理攻撃やビームはもちろん、レーダーだって遮っちゃう優れものってわけ。だからこそアルテミスは難攻不落の要塞だって知られてたんだけど、そんな要塞がどうやって落とされたのか、ローが黙ってるはずないのよね。そして予想してた通りに、私たちの船ホームの次の目的地はアルテミス。でもまさかあの人たちとこんなに早く再会するなんて、この時は考えてもいなかったな。対決、アストレイ対アストレイ。
なんかミサイルがいっぱいいるね。戦艦を守れっていう感じだとちょっとめんどくさそう。3600しかねヒットポイントが。グループ的には5機か。ちゃんと考えてやろう。うん、これでいいや。何も考えてない。ローでガイを撃破。じゃあ戦艦別に破壊されてもいいの？だったらなんか楽なんだけど、むしろ戦艦全部破壊されて近づいてきてほしいんだけど。だからここかいくぐっていくのめんどくせえな。まあとりあえず戦艦系はちょっとこっちに一緒に置いといて、めんどくさー。とりあえずミサイル破壊していきますか。爆発した。4000散ってった。まあ、G ジェネは大体こういうミサイル系ってマップ兵器扱いになってるからね。また爆発して、もうこいつは絶対死ぬな。どうにもできないもん。じゃあ普通に破壊しよう。これを繰り返していくだけ。めんどくさいからもうミサイル爆発させよう。ミサイルが補充されたんだけど、だいぶすっきりしたな。ちょっと前へ進むか。来てるし、お供はつけよう。じゃあ射程に入ってきたので、さすがに1万1000は一発じゃ死なないと思うんで、始末する。むしろこっちがやべ、すげえんだけど。ブルーフレーム攻撃力はでも185か。今何使ってきた？無反動砲とかいうの使ってきたよね。前段発射4300もあんのか。もう一発当ててちょっと確実にやるか。65% か、ちょっと低いな。 80% くらい欲しいな。エリスクロードちゃんこれ食らったら結構やべえんだよ。 72% か。まあいいや、大丈夫でしょう。狙撃ポイント。しまった。すげえ、半分以上減るんだけど。ちょっとヒットポイント回復フォーメーションを取らないとマジでやられる。じゃあ接近して、レッドフレームはもう完全に接近戦だな。仕留める。遠慮しろよ、ガイ。超一流のジャンク屋に可能はね。読まれた。なかなかやるな。だが、
通にめっちゃ近くに出てきたな。レッドフレーム別にいらないからな。まあガイちゃんを普通に倒してヒットポイントをさ回復させつつ近寄ってくるのを待とう。でこっちはもちろんもう戦艦に任せちゃおう。回答してで回答させつつよ。これ誰か乗ってる？あ回収しよう。ジンだ。金が欲しいかな。ちょっとホーム少し前に出しとこう。こちらは任せろ。まず前期出そう。さすがに一撃じゃ倒せないから、まあ、一回マークギルダーでパネル打っておいて、あ支援が当たればいけるかな。艦砲射撃。てか待って、マークギルダーは援護受けられない。自分は受けられるけど他の人が援護受けられないから別の人で攻撃しなきゃいけなかったわ。まあただ動ける状態になってるんで、じゃあちょっと恒例のこっちから行くか。あ援護が入らん。あーダメだ、最悪だ。別のやつを出せばよかった。まあしょうがない。じゃあちょっと生贄になってもらうのはフェニックスゼロでいいや。一発入れなきゃさすがに倒せないからな。回避されてるし悲しすぎる。ジュミラス01、こいつ初戦闘じゃない？ 96% 命中率高いな。言うても一般兵相手だからな。じゃああとキラと、あとはバスター出して、あれちょっと待って、指揮範囲が狭すぎる。指揮範囲広げてか、隊長機こいつでいいのかな。2マスしかないからな、指揮の範囲が。もうここはサクサク倒していきましょう。何も得るものはない。経験値は得られないからね。上のやつを倒そう。エネルギーがだいぶ切れちゃってるけどいけるっしょ。ファイナルステップの よし、1万は当たるな。ジン相手だったら。でちょっと先へ進めて、ちょっと下に行って戦艦連携格闘1か。2人だったら大丈夫でしょ。8000か、9800。いやなんかプラスの値がすごいな。格闘はさすがにいらないで、多分出しとかないとちょっと戦艦狙われたら、前期が戦艦狙ってきたらかなりきついからな。防御力は低いんで。よし、まあこんな感じで、あとこいつは向かってくるのを待って迎え撃ってこっち掃除して終わりです。もうこのマップはこれだけだな。じゃあもうまずピンポイントアタックでガンガンやってこう。誰？これか。戦艦の支援をすぐ忘れんな。ピンポイント、ピンポイント、ピンポイント、終わりです。で白旗になってるんで捕獲って、あれ捕獲って誰ができんの？なんかこの前普通のモビルスーツできなかったっけ。遊撃隊じゃないとできないのかな。まあいいや、とりあえずこっちやって、あそっか捕獲は
終わっててもできるんだったら戦艦連携で下のやつ倒したくてよかったな。まあとは掃除します。射撃2が欲しいんだよな。 52% アタックかな。ガンダムの性能で敵部隊を翻弄する。倒した。でアビリティ射撃に、あれそっか、こいつなんか毎回やってんな。射程1は欲しいでしょ。格闘、格闘のプラス1はいっか。格闘属性プラス500、ちょっとこれ変えよう。1万引くか、少ないけど、まあ陣3体解体すればどれくらいになる。これ全解体でいいよ。おお、2万円になる。いいね。また20万近づいてきた。いう感じで、まあ、2話目はね、だいぶもうこの戦力だったらサクサク、できたんで、今回はまあ結構早く終わったと思います。という感じで、また3話目もいけっかな。アストレイは全部で4話だっけ。なんか大変そうだな。ゴールドフレームが出てきてんな。さっき見た絵面と全く一緒だ。第3のアストレイ。まあ、やれればちょっと次回またアストレやっていこうと思います。というところで今回はこれで終了します。
最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価していただければ幸いです。